はい、こんにちは。マイチャンネル、マイハラです。はい、今日はこちらですね。うん。ディズニープラレール、エレクトリカルブリッジセットです。はい、こちらですね、2015年7月30日発売だね、の、ディズニープラレール、新しいものが出ましたね。こちらもですね、以前ですね、プラレール博2015で展示されてましたね。うん。この橋自体がいろいろ光ったり、効果音とか BGM が流れたりするみたいだね。音楽ね。そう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 。で、その音楽の種類、効果音は16種で、ミュージック3曲。そういうことです。で、ミッキーマウスマーチテクノバージョン。そう、それと、トイストーリー君は友達カントリーバージョン、エレクトリカルブリッジオリジナル曲コミカルバージョンっていうのが入ってるみたいですね。うん、トイストーリーの曲が入ってんだね。うん、こういうのは楽しいよね。あとミッキーマウスマーチもいいんじゃないかな。うん、ね。それで橋はこのような感じでいろいろですね、色とりどり変わるみたいだね。うん、ちょっと楽しみだね。うん、はい。それでですね、すでにですね、これもう出して組み立てております。本当はね、開封しようかと思ったんだけど、なんかね、これもしかしたらステッカーが多いかなと思って、で、ステッカー貼るのめんどくさいから先にもう出して貼っちゃおうと思ったら、ステッカー一つもありませんでした。うん、よかった。それと、今回入っておりました車両はこちらですね、マジカルエクスプレスってやつだね。これはですね、以前紹介しました、こちらのミッキーのマジカルエクスプレス。これと全く一緒だね。あの、色違いなだけですね。うん。メタリックレッドだったのがメタリックブルーになりましたね。で、こちらは新幹線のプラレールと同じように、ノーマルとハイスピード、2つあるね、モードがね。はい。はい、それではですね、こちらのマジカルエクスプレスを実際ですね、エレクトリカルブリッジにセットして走らせてみましょう。はい。はい、それではですね、こちらがエレクトリカルブリッジ本体ですね。このような感じになっております。基本的には白い橋だよね。曲線状の橋ですごく可愛いね。この辺のパーツがクリアになってるんだね。この中に入ってる LED が光って、で、このクリアパーツのところが一緒に光るっていうようなイメージですね。はい、それでこれが電源だね。右側にやると音楽、左側にやると効果音になりますね。はい、今回はセットそのまま組んでおりますね。で、周りにはですね、これまでのディズニープラレールとかディズニー関連のトミカとかレゴとか、あとこうベイマックスね、うん、それにアールツもおりますね。はい、こんな感じで一応そのまま組んだ時にね、ちょっと寂しかったんで周りいろいろデコレーションしてみましたね。うん、はい、じゃあこちらでですね、ちょっと走らせてみましょうか。はい、まずは電源をお願いしますね。この電源を音楽の方にオンにして、はい、それでこっちをオンの方にするね。うん、ノーマルスピードね。お、鳴った。お、通ると効果音も鳴るんだ。楽しめる人に音楽で交換すればいいんだ。おー、いいね。うん、これはミッキーマウスマーチ特のバージョンだ。そうだね。うん、あ、いいね。うん、ここに隠れミッキーあるね。うん、あとここにも、うん、あ、これで1個目の BGM 終わった。あ、これトイストーリー。うん、カントリーバージョンね。エレクトリカルブリッジのオリジナル曲だ。音いい？結構プラレールが速すぎてさ、音があんま聞こえないね。来た。ああ、これは車両がいっぱいある方が毎回音が鳴って楽しいかもね。1、2、3、4、5、6、7、8。ちょっとさ、部屋の電気暗くしてみていい？はい。おー、すごい綺麗。すごい綺麗。
あ、これはいいね。わあ、これ楽しめる。うん。すごい光ってる。ミッキーマウスのところちゃんとさ、中が光ってるよね。これだからエクストリカルブリッジっていうの。そうそうそう、そうだよね。これ残念なのがエレクトリカルパレードの曲が入ってないことだよね、うん、それが入ってたらもう完璧だったと思う、うんうん、これすごい可愛いからさ、女の子にもいいかもしれないね。そうだね、うん、はい、ということで今回はディズニープラレールエレクトリカルブリッジセットでした。いいね、いいね、うん。